ジョンは海に漂う幽霊船の伝説を耳にし、その真相を確かめるために冒険へと出発しました。数日間の航海の末、夜の海にその船が姿を現たのです。月明かりに照らされた船は不気味に静まり返り、人影はありませんでした。好奇心に駆られたジョンは船に乗り込みましたが、冷たい空気と囁き声に包まれていました。やがて彼はこの船がかつての乗組員たちの呪いを受けた船だと気づいたのです。宝を守るために命を懸けたが、欲望が彼らを滅ぼし、船と共に永遠にさまよい続ける運命を背負ったのでした。恐怖を感じたジョンはすぐに船を離れ、無事に帰還することができましたが、幽霊船の恐ろしい真実は決して忘れることができずにいました。